こんにちは、福岡のギャラリーのロペコです。キラキラゆらゆら可愛いアクセサリー、特徴を含めていろいろご紹介していきます。番号61番はスワロースキーのネックレス、キラキラします。2点は帯留めで、62番と63番天然石のターコイズと、そしてコットンパールが使ってあります。チェコガラスビーズをお花のようにデザインされています。最近は着物だけではなくって浴衣とかに使う方もいらっしゃるそうです。2点の帯留めは作家さんが実際に帯にセットした画像を送ってくれたので、そちらも挟み込んでみます。62番、こちらはこんな感じ。63番、こちらはこんな感じ。また後ろの金具はこのような形状なので、ご自分でゴム紐とかを通してブレスレットみたいに使っても可愛いかなと思います。番号64番はネジバネ式のイヤリングです。コットンパール、そしてこちらハートの模様を金具に挟んで作られています。番号65番です。チェコのドロップビーズをお花のように立体的に仕上げてあります。ネジバネ式。番号66番フラワーピアス、シャワー台に小さなパールビーズとかシードビーズをこんな感じで立体的に編んで仕上げてあります。ホストタイプです。エスニックな感じが素敵なピアス。こちらは67番、かわいいチェコビーズです。そしてタッセルの部分、こちらも編んで作られています。フック型のピアスで樹脂です。68番と69番、かわいい猫のピアスなんですが、ちょうど良い大きさの猫の枠がなかったので、この猫の形も作家さんがクレーで手作りをされてるそうですよ。どちらもポストタイプですが、後ろから見てもレジンでツヤツヤ綺麗に丈夫に仕上げてあります。68番が白黒猫で、69番は三毛猫。猫の模様は左右微妙に違うアシンメトリーデザインです。もっと